静寂をもたらす。砂漠の栄光は砂の深くに埋もれている。闇へ。私の憎しみを受けてみろ。子羊でさえ角を突き立てる。私を憎め。破壊の矛。静寂を取り戻した。燃え上がらせる。私の憎しみを受けてみろ。闇へ。火が静寂をもたらす。栄光のために捧げた肉
憎しみが魂を燃え上がらせる。 私が終わらせなければならない。闇へ。道はもう決めた。闇へ。その憎しみ、私が引き受ける。砂漠の闇へ。 怒りの炎がより強く。闇へ。復讐。復讐だ。私が終わらせなければならない。道を。 その憎しみ、私が引き受ける。栄光のために捧げた肉と血が盗賊どもの食い物にされている。闇へ。闇を支配するのは永遠の戦者。